てぃちゃん、なんでそんなに睨んでるのこっちを。てぃちゃん、ちょっと触っていい？ああ、かわいい。あくびしたの。あくびしたの。あ、てぃちゃん、てぃちゃん、どこ行くの？ん？かわいいね。てぃちゃん、おちりもかわいいですね。